あの日リンゴの木の下共犯で踏み越えてみた境界線、すぐにブラックアウトの怒りで追い立てられてこんな次元、俺の知ったことが俺の時ですら俺に限って言えまさかね、君のせいにした秘密を手にした一軸の歯が右左、あっという間目が覚めるかと思えば空に落ちてゆく、なんというかやめられぬもう一かじりで